今週は栃木県は不安定な天気が続いています。そしてこれから台風接近の恐れがあります。日本列島台風接近の恐れがあります。しかも大型です。残念ながら去年の水害で被害を受けた栃木市の川などの浚渫はまだ進んでいません。なぜ早くできなかったのかとても心配です。今できる限りの防災の対策をみんなで事前に考えておきましょう。それにもっと本当は行政が用意しておくべきはコロナで、対策を避難所に備えておくことですね。もし避難する時になった時にコロナ対策の備品を今からでも行政は備えなければいけないと思います。